豆腐パック捨てないで。オムライス弁当に大変身。野菜はミックスベジタブルで時短。ソーセージは星型にくり抜きます。ボウルに材料入れたら、あとは電子レンジにお任せ。ケチャップを混ぜたらケチャップライスの出来上がり。ブロッコリーと星型ソーセージはオーブンへ。卵も電子レンジでふわふわスクランブルエッグに。豆腐パックにギュッと詰めて真ん中を少しくぼませます。卵とおかずを乗せたら最後はケチャップでデコレーション。このままラップに包んで持ち運びも OK。片手でパクッと食べやすい豆腐パック捨てなくて正解。